サンディエゴパドレス。サンディエゴパドレス、略称 SD はメジャーリーグベースボール以下 MLB ナショナルリーグ西地区所属のプロ野球チーム。本拠地はカリフォルニア州サンディエゴにあるペトコパーク。1969年のリーグ拡張の際、カンザスシティロイヤルズ、モントリオールエクスポーズ、現、ワシントンナショナルズ、シアトルパイロッツ、現。 ミルウォーキーブルワーズと共にそうされた。本拠地であるサンディエゴは、アメリカ西海岸最大の海軍及び海兵隊基地を構える軍事都市であることから、毎年4月には現役及び退役軍人への感謝と敬意を捧げるイベント、ミリタリーオーニングデーが行われ、迷彩模様の軍服のような限定ユニフォームを着用する。2008年からはこのユニフォームは毎週日曜日の ホームゲームで着用されている。また、メキシコに隣接しているため、メキシコと関わりの深い大物選手を獲得するなど、メキシコ人野球ファン向けのアピールも行っている。2004年に会場した、投手有利のペトコパークを活かして、2007年のチーム、防御率は、リーグ唯一の3点台を記録するなど、安定した投手陣を誇っている。その反面、打線は、 力不足と言わざるを得ず、ペトコパークを本拠地として、以来、エイドリアン・ゴンザレスが、初の30本類代以上を記録したものの、チーム打率は、リーグワースト2位の、251に止まっている。1969年、メジャーリーグのチーム拡張に伴い、ナショナルリーグに加入。しかし、1974年まで6年連続の、再開と低迷。同年にはチームが、 ワシントン DC への移転の危機にさらされたが、マクドナルドのレイクロックにより買収され、サンディエゴに留まることとなった。1994年以降は、テキサス出身の実業家、ジョン・ムーアズがオーナーとっている。その後、デーブ・ウィンフィールド、ランディ・ジョーンズらの台頭によって、チームも徐々に浮上。1975年に読み、1978年には、 チーム初の勝率5割を上回った。1984年、ディック・ウィリアムズ監督のもと、アンダ製造機のトニー・グウィン、スティーブ・ガービーらー選手を揃え、初の地区優勝と共に、初のリーグ優勝を果たす。ワールドシリーズでは、デトロイト・タイガースと対戦したが、1勝4敗で、敗れた。1996年の2度目の地区優勝を経て、1998年には2度目の、 リーグ優勝。チーム初のレギュラーシーズン勝率6割だったが、ワールドシリーズでは、ニューヨークヤンキースに4連敗を喫した。その後は5年連続負け越し、内災会三度と低迷したが、2004年には念願のメジャー入りを果たした、大塚明則とベテラン技巧派投手、デビッドウェルズが加入、大塚はリリーフとしてなリーグサイタホールドを獲得するなど好成績を残した。 またこの年、新球場、ペトコパーク、極めて投手有利で有名が完成し、ロゴマーク及びユニフォームが一新され、新球場、新戦力効果に後押しされたのか3位ながらも87勝75敗と、久々に勝ち越した。2005年には、勝率5割そこそこながら、地区優勝。プレイオフは、 翌2006年ともども地区シリーズでセントルイスカージナルスに敗退した。2007年12年間チームを率いたブルース・ボーチーがチームを去りバドブラックが監督に就任。6月には宿敵ドジャースをホームに迎えた試合でチームの顔トレバー・ホフマンが前人未到の通算500セーブを達成しチームのみならず MLB 全体の歴史に新たな1ページを加えた。 同年もアリゾナダイヤモンドバックスやコロラドロッキーズと最後まで三つどえの地区優勝争いを続けたがワイルドカード争いでロッキーズと同率となった結果行われた10月1日での1ゲームレイオフで敗れて3年連続のプレイオフ出場はならなかった現在ファーム組織は毎年のトレードで有望株を大量に補充しているのでナショナルリーグ西部地区の中では 有数と言われている。2005から2008年にかけては、少ない生え抜きと成績を、独自の査定で安価に獲得し、若手の出番を奪い、優勝戦線に残れば7月のトレードデッドラインに、かけて大量に出し、一時メジャーリーグ最悪の、マイナー組織と言われたこともある。2014年オフに、トレードや FA で、大型補強を行った。トレードで、デレクノリス、 ウィル・マイヤーズ、ウィル・ミドル・ブルックス、ジャスティン・アップトン、マット・ケンプ、ティム・フェデロビッチ、ショーン・ケリー、クレイグ・キンブレル、メルビン・アップトン・ジュニアを FA でジェームズ・シールズ、ブランドン・モロを獲得した。2017年1月17日、ウィル・マイヤーズと6年総額8300万ドル。当時球団史上最高額で契約延長。二千十八年二月十七日、 FA のエリック・ホズマート8年総額1億4400万ドル、球団史上最高額で契約1、1999年に設立され14人が殿堂入りを果たしている。楽しくご覧になりましたら購読と良いです。クリックしてください。